こんばんは、私こと天野ジャックです。やっぱり音楽っていいですよね。リリンが生んだ文学の極みっていうか、この中でも私はロックが好きです。ロックンロールとかロックとか好きですが、この中にもこうドラムのイントロが印象的なやつ、国曲を10日ぐらい紹介してと思います。じゃあ名付けて、自分勝手に選んだドラムイントロベストトップ10を始まります。一つ最初のやつは日本の曲にしますね。ビズさんのブローイン。長くなれればやばいので、次の曲はピクシーズのボンマシーンという曲です。次はレッド・ゼプリンのザ・ローバー。ここまで。次は私の推しマンバ、推しマンバ尾崎豊様のドン・タッチ・ディスです。次の曲は、U2 のブレッザ・ブルースカイ。はい、次、ストーン・ロジスの I am the Resurrection。次は再びユーツのサンデイ・ブラディ・サンデイ。はい、次はまたレッド・ゼプリンのダイヤ・メイカー。はい、次また連続度でレッド・ゼプリンのボンジョーズ・モントレオ・モントレ・モントレウ。はい、最後の曲はやっぱりレッド・ゼプリンさんのモビディック。ロックじゃないけど、サウンドトラックの中でドラムのイントロがとても優れたものがあって、2つのことを紹介したいと思います。1つ目はエヴァンゲリオンのサウンドトラックの中でこのデシシブベトルバトル。個人的にガイナックスから作られたアニメとか大好きです。だから最後の、本当に最後のこのサウンドトラックはガンバスターの登場に流れるこのサウンドトラックになります。はい、いかがでしたか。このビデオで日本語で喋ったのは
まあ、日本語で歌ったことはたくさんあるけど、ここにリストがあります。最初に本番で日本語で喋るビデオでしたが、私の日本語ってどうでしたか？優しいコメントとか載せてくださいね。じゃあ次のビデオで会いましょう。